が、まあ、勝負の年になると思います。まあ、本当にこうここからもっともっと、キャリアを1年でも長く、積み重ねできるように、応援していますし、まあ、重要だったら本当に環境変えてもできると思います。僕もあの仕事で、クリアソンと一緒に仕事をしてるんで、またちょっとスタジアムにも応援に行くんで、体調崩さず開幕でいい状態で戦えるように頑張ってください。先輩からでした。ジュニアご無沙汰しています、菅和則です。この度、クリアソンに入団、誠におめでとうございます。クリアソンは、僕が大好きな、クラブですし、大好きな方々がたくさんいるクラブです。そのクラブに入団することをジュニアから聞いた時、とても嬉しい気持ちになりました。ぜひクリアソンで、ジュニアのパワー、思いを最大限発揮していただき、また、大活躍期待しています。東京と新宿と宇都宮、近くなったと思いますので、またみんなで会いましょう。頑張ってね。ジュニア、クリアソン新宿での活躍、富山から応援してます。頑張れ。大崎選手、新天地での活躍、心から応援しています。富山に帰ってきた時、また一緒にサッカーやりましょう。頑張れ。大崎ジュニア選手、いつも応援してます。ゴールデンボールね、嬉しいです。ありがとうございます。富山には試合を見に行くことができなくてもどかしい時もありましたが、現実が近くなるので、ぜひ目の前でプレーするジュニア選手の姿を見に行ければいいなと思っております。まだまだ辛いこともあると思いますが、一歩一歩着実に前に進んでいきましょう。引き続き応援してます。頑張れ。大崎純也選手、1年間富山でプレーしていただきありがとうございました。なかなか苦しいシーズンだったと思うんですけれども、福井での試合でいいプレーをする姿を見て、厳しい状況であってもめげずに毎日しっかりトレーニングに取り組んでいたんだなというのが伝わってきました。またピッチ外では YouTube を中心に発信活動をしていただき、より多くの人カターレ富山を知っていただくきっかけができてとても嬉しかったです。クリアソン新宿での新たなチャレンジ、頑張ってください。応援してます。ジュンヤ、シノです。新しいとこでもジュニアらしく頑張れ。東京来たらまた会いましょう。バイバイ。大崎選手、こんにちは。いつも新潟から応援しています。サンフレッチェ時代に大崎選手を知って、最初はすごくかっこいい人だなと思ってファンになったんですが、試合中のプレーの姿であったり、さまざまな取り組み活動を見て、今でもずっともう10年以上ファンです。これからはクリアソン新宿に拠点を移すということですが、地元富山はもちろん各地方にサポーターやファンがたくさんいるっていうことを忘れないでいただいて、新天地でも大崎ジュニアらしく様々なことにチャレンジをして頑張ってもらえたらなと思います。活躍期待しています。そしてこれからも応援しています。大崎ジュニア選手、クリアソンでも頑張ってください。富山から応援しています。どうも、久世聡です。大崎ジュニア選手、クリアソン行方の移籍おめでとうございます。本当に今全国でも有数の注目を集めているチームだと思います。昨年は悔しい思いがあったかもしれませんが、その分今季大爆発してその悔しさを晴らしてください。関西で試合があった時にはなんとか足を運べたらと思っております。大崎選手の得点、関西で見られること楽しみにしてますよ。頑張れ大崎選手。大崎純也、大崎王子や、大崎王子や、大崎王子や、俺たちの純也、大崎王子や、大崎王子や、大崎王子や、俺たちの純也。
女子のコウキです。去年はね、一緒にいろいろできて楽しかったです。サッカー関係もそうだけど、また、海にも潜りましょう。今度は魚つけるように頑張ろうね。新天地でも、頑張って、ファイトだ、純也。新しいチームでも頑張ってください。大崎選手、どこ行っても応援しています。純也、富山に来てくれてありがとう。新宿行っても頑張ってね。たまには富山に帰ってきてください。頑張れ。頑張れ。大崎純也選手、カタール富山に来てくれてありがとう。サインもたくさんありがとうございます。クリアソン新宿では、黒部からの贈り物を飲んで、頑張れ。大崎選手へ、クリアソンでも頑張ってください。応援してます。大崎さん、ジェネカジェン TV、長井です。まずはクリアソン新宿でのね、活躍を祈ってます。覚えてますこれ。はい。ステッカー貼ってね、二人で乗りましたけどね。これ乗って会場行きますんで。カターレではね、苦しいシーズンになったかなっていうのは本当に最後のね、最終戦歩いてる時の涙ですごい感じました。ぜひ。その悔しさもね、晴らしてもらって。で、僕もね、カターレの応援どうしようかなって思ってたんですけど、せっかくね、大崎くんがね、繋いでくれたご縁なんで、今年も応援します。ね。またね、J の舞台に帰ってきてもらって、まあ、それがね、またね、富山だったらそれはそれで嬉しいですけど、まあ、対戦相手としてね、なんであの時大崎使わなかったんだよっていうふうにね、言ってもらえるように頑張ってもらえればなと思います。はい、じゃあ、また会いましょう。大崎くんまたね。大崎純也、クリアソン移籍おめでとう。今まで経験したこととこれからたくさん得る新しいもの融合してぜひ頑張ってください。愛媛から私は浦和レッズとクリアソンを五右衛門と一緒に応援してます。頑張ってね。純也頑張れ。これからも最高の笑顔でまた応援に行きます。たくさんゴール決めてください。また富山で待ってる ね。はい、純也くんこんにちは。高校卒業して広島をプロのキャリアスタートとして、これで6つ目のチームになります。クリアソン新宿移籍おめでとうございます。どこのチームに行っても、しっかりと応援したいと思っておりますので、いいプレーを見せてください。あと、あなたが師匠と崇めておられる森山さんの言葉で、気持ちには引力があるという言葉があります。この言葉をしっかり、意識しながら強い気持ちでプレーすることを期待しています。あと、再び J2 内の道を書こうかなと思っておりますので、活躍していただかないとネタがありませんので、しっかりと活躍できるように、頑張ってください。期待してます。では、福島からです。徳島の時にはコロンちゃんといっぱい遊んでくれてありがとうございました。クリアソン新宿でも頑張ってください。家族でずっと応援しています。純也くんも楽しんでサッカーをしてください。大崎選手、クリアソンに行っても頑張ってね。いつか一緒にしよう、サッカーしようね。
大崎選手、クリアソン新宿でも頑張ってください。次から応援してます。ヘイジュニア、クリアソン新宿で大暴れして富山に戻ってきてくれ。待っとるよ。藤谷選手、クリアソンに行っても頑張ってください。応援してます。ジュニア君、富山でお疲れ様でした。新宿行っても頑張ってください。応援してます。また飲みましょうね。待ってます。はい、ジュニア君、クリアソン新宿入団おめでとうございます。初めての動画で結構緊張してます。かなりね。今ママからお話があるそうです。私に振る、うん、振るよ。ジュニア君が一生懸命考えて決めて、そしてそこでもう一度サッカーを始めるのだから、心から純也君を応援します。頑張ってください。で、私は新宿へ応援に行きます。ここでマスターにお休みの宣言よろしくお願いします。俺は純也君が食べに来るのをずっと待ってます。ずるい。はい、以上です。頑張って頑張って。純也君、森口です。カターレ富山、そして地元富山での生活、お疲れ様でした。いろいろあったと思いますけど、これから新宿に旅立たれるということで、ますますのご活躍を祈念しております。頑張れ純也くん、クリアソン新宿でも頑張ってください。ゴール決めて、純也くんの笑顔になっている姿をまた見たいです。頑張れ。クリアソン新宿でも頑張ってください。応援してます。こんばんは。これからも応援しています。はい、クリアソンと共に駆け上がれ、ポルチャジュニア。新宿でも頑張れ、ジュニア。どこ行っても応援しとるよ。We love ジュニア、We love 新宿、ジュニア応援しています。頑張ってください。ジュニア君頑張れ。頑張ってね。ジュニア、クリアソン新宿行っても応援しとるよ。頑張って。小学生の頃からずっと憧れの存在でした。クリアソン新宿でも頑張ってください。富山を愛し、富山に愛し続けられる男、大崎ジュニア。次のステージに行っても、頑張ってください。ずっと応援してます。1年間ありがとうございました。あ、見とるやないかい。ずっと富山のこと好きでおってね。またみんなで応援に行きます。はい、はい、ジュニア、富山を盛り上げてくれてありがとう。クリアソン新宿に行っても応援してます。今度みんなで観戦に行きます。頑張ってね、サッカー楽しんでね。イエーイ。ジュニア選手、カターレ富山での1年間お疲れ様でした。カターレ富山に来てくれたおかげでジュニア選手と出会うことができて本当に嬉しかったです。1年間試合に出れなくて、苦しいシーズンだったと思いますが、この1年間がこれからのサッカー人生に生きてくると信じています。どのチームに行ってももちろん応援しますけど、まさか
IAC の本社にある新宿でプレーするとはすごい縁を感じています。私もサポートを全力で頑張っていくので、一緒に新宿で輝いていこう。 IAC はクリアソン新宿を応援します。純也、頑張れ。